どうもしゅんです。いたしです。こんにちは。かぶるんやって、ね、いつも、ね、どうもしゅんです。こんにちはまでもワンセットだから。失礼しました。もう一回やろう。もう一回。どうもしゅんです。いたしです。だからこんにちはまでがワンセットだから。はいはい、いきます。どうもしゅんです。こんにちは。こんにちは。いかしで。今日の動画はですね、皆さん気になっている方もいると思うんですけど、僕たち付き合ってるんじゃないかっていうコメント欄で最近一つも言われないんですけど、僕が勝手にこの動画を撮りたいっていうふうにゆかしさんにお願いしまして、今この動画を撮ってるんですけども、その真相をはっきりさせようかと今日は思います。はい、はい、これはちょっと本当にね、皆さん驚くかもしれないんですけど、実はですね付き合ってるんですよ。うん。否定してや、否定してや。スタンスが分からんかったね。あと実はですね、付き合ってるんですよ。え、違うよ、しゅんくん。どういうことだね。もうちょっとちゃんとやりたいな。で、その付き合っては全くないじゃないですか。はい、てかなんなら俺ゆかしと1年前に会ってから5回しか会ってないんですよね。まあでも5回にしては仲いいかなっていう。そうだね。うん、感じですね。ゆかしはちなみにどういう人がタイプなの？優しくて、うんうんうん、話を聞くのが上手で、一緒にいて楽しい人。あー、なるほど。うん。割とストライク、ストライクゾーンは広いよね。広めです。あー、なるほど。うん、じゃあ、俺にもチャンスはあるっていうこと。難しいな。俺のタイプも知りたい？うん。知りたくない。うん。おっぱいがでかい人かな。何カップ以上、それは。わからない。何カップがどれぐらいなのかわからないな。うん。これは何カップ？わかんない。プラカップ。どうなんだろうね。Eカップはでかい。E はでかいと思う。なんか、いろんな平均みたいなの見るときに、なんか B って書いてあるとかもあれば、C って書いてあるとかもあれば、D って書いてあるとかもあるから、B、C、D ぐらいは、うん、なんだろうな。まあ、まあそこら辺にいると言ったら失礼だけど。何カップ？ゆかしは心が広いんでワールドカップですね。あー、いや、ワールド。ワールド。あ、なるほどなるほど。ダブル、ダブル。ダブルね、でかいね。ダブル。でかいね、うん、それは。ワールドカップ。確かに。彼氏はいないんやね。いないね。うん、じゃあ、あれ、欲しいとは思う？思いますね。あ、思うんだ。思う思う。どういう時に思う？そうだな、なんかやっぱ人がモチベーションのところがすごく大きいから、うん、なんかきっと彼氏っていう大好きで偉大な存在がいたら、うん、私は多分今よりもっと頑張れてるんだろうなって思えて。いや、十分頑張ってるやん。なんかでもたまにエネルギーが切れてしまった時とか、うん、何か目標を追いかけてないなってちょっと思ったりする時があるから、そういう時に、あ、そういう存在がいたらいいなっていうふうにやっぱすごく思うね。あんまり彼女が欲しいって思う時はあんまりないかもな、うん、そうだね。でも本当に好きになっている人がいないだけなんだろうね。なんかこんな、ごめん、顔面で外見で言ったらなんか笑い事みたいなんだけど、恋ってそうやんか、恋ってそうやんか、うんうん、なんか恋はそうなんですね。 恋って理論とか理屈とか抜きにして会いたいとか、うんうん、そのメリットデメリットが関係なくに一緒にいたいって思うのが恋やん。うんうん。やけど、そう思わないってことは本当に好きな人に出会ってないってだけで、うんうんうん、じゃない？かつなんか多分その状態で付き合うとミスマッチが発生するって、ね、考えてしまう。なんか多分仮に例えばすごいしゅんくんラブな女の子がいたとして、その子が本当にしゅんくんのことが好きだったら、うん、もう無意識に会いたいと思ってしまうし、うん、本当に西野カナの歌詞のようなと本当に多分女の子になると思っていて、でもしゅんくんは今この子といるこの時間はメリットがあるのだろうかとか、自分は今最悪だ、優先順位はこれが一番高くていいのだろうかみたいなこと考えてしまうと絶対にミスマッチが起きちゃうから、うん、なんかお互いがすごく好きである状態ってなんかどういう状態なのかなとか。いや、そうだよね。まあ多かれ少なかれミスマッチはあるけど、今は付き合う向きではない状態ってことだよね。だから俺多分これは提唱したいんですけども、俺恋のインターン制度あったらいいと思ってね。恋のレンタル？あー違う、インターン。恋のインターン、うん、あったらいいなと思っていて、例えば1週間だけまず彼女になって、彼氏彼女になってみて、付き合ってみて会うなってお互い思ったら実際に付き合うみたいな、あー制度があったらいいなと思ってまして、うんうん、どう思います？それって普通にただ付き合って別れるのと変わらんくない？あ、でも障壁がすごい少ない。もう後腐れあるやん絶対、うんうん、1週間だから別れにくいやん。でも1週間って最初に期間を定めることによって、お互いこれから付き合っていくか付き合わないのかっていう意思決定が早めにできるっていう。うん、どう？
まあ私はあんまり使いたくない。なんかいろんな友達の恋愛の話とか聞いてても思うのが、うん、なんか向こうに なんで私と付き合ってくれたのみたいなことを聞いたりすると、なんかもともと好きだったからとかっていうよりかは、もともと普通にあ可愛いなと思ってたしみたいな、なんか男性が多分付き合ってみて好きになるケースがすごく大きいなと思ってて、うん、でも女の子はその些細な日常のこういうちょっとしたところにすごくドキドキして好きになるみたいなことがあるから、その男の子側はそのなんだろうな、考えるより行動してみるみたいなスタンスが恋愛には合ってるのかなって思うから、きっといいんじゃないかなって。なるほどね。じゃあ女性の立場に立ってないからサービスとしては成り立たないで、うん、まあありっちゃありやよね。まあありっちゃありだと思う、サービスとしては、うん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 、じゃあちょっと提案なんですけど、うん、その僕と2週間のちょっと恋のインターン制度をちょっとやってみませんか。絶対やだ。